お父さん、お母さん、今まで私を大切に育ててくれて本当にありがとう。24年間、私はお父さんには強さを、お母さんには優しさをずっともらっていたような気がします。思い出はたくさんあります。ありすぎるほど。こんな手紙になんて書き尽くせないくらい本当にあります。なんかさ、親子で来る場所じゃなくない？普通恋人同士だよね。いいじゃない。だってお母さん、ユミが結婚する前にここに連れてこようって決めてたの。ここは思い出の場所だから。一番光るお前がいる。初めて一途になれたよ。夜空へ響け愛の歌。ママ、バター出しといた方がいいの？さっき言ったでしょ、常温だって。それよりさ、どんぐらい待ったよ。そんな感じことじゃなくて、ちゃんと読んだの。はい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 先生に言われた通りやりますよ。はい、何よ、任せた。何やの？だってこれは、あなたの手作りじゃないの？そうだよ。何やったことか、嬉しくて、嬉しくて、誰にもなくスキップして、スキっていて、おぼろげな時を見つめる君に釘づけ。サタのために作ったの。思った。ちょっと甘いかな。ちょっと甘いかな。でも美味しいや。お前言ったでしょ、砂糖入れすぎなんだから。よし、準備完了。あれからずっと一緒だよな、お前と俺。最近付き合い悪いと言われるけど、なんだかんだ温かく見守ってくれてる。優しすれ、変なあだ名で呼ぶなよ。みんなバカプルだと思うだろう。でもいつも落ち込んだ時、助けてくれるお前の優しい声。きっとお似合いな二人、共に分かり合って重なり合っても、折り合いがつかない。時は自分勝手に怒鳴りまくって、パチンコ屋逃げ込み、時間潰して気持ち落ち着かして、景品の化粧品買うて謝りに行こう。目を閉じれば大好きな星、あんなに輝いてたのに、それがなぜかもわからぬまま。愛に愛に行くよ、愛に、yeah、愛に愛に行くよ、愛に。桜並木照らすおぼろ月、出会った二人の場所に帰りに一人寄り道。変わらぬ景色、変わったのは俺ら二人。全て見えてたつもり、目に見えないものなのに。慣れ合いを求める俺、新鮮さ求めるお前。お前は俺のためになのに、俺は俺のため。春の夜風に打たれ、お前
ねて気づかされた大事なもの握りしめ母さん、もらっちゃった。今すぐ会いに行くよ、手をつなぎ歩こう、絶対離さない。あのさ、今日行った海ってどんな思い出があるわけ？あそこはね、お父さんと初めてデートした場所なの。え、初デート？お母さんね、お父さんの顔も見られないくらい緊張しちゃって。お父さんはさ、なんてプロポーズしたの？お母さんに。結婚ください。え、してくださいじゃなくてください？緊張してたんでしょう。お母さんもね、その間違いに気がつくのに5秒はなかったわね。ダメなお父さん。いいじゃないの、スラスラうまいこと言う人より。そういえば、ユミはお父さんに何て報告したの？結婚と見た時。結婚ください。お父さん怒るわよ。お父さん、ユミのこと本当に怒らなかったね。叱られた記憶ないでしょ。だって私いい子だったし。お父さんね、ユミが悪い人に騙されそうになったら叱るって言ってた。私を？そう、相手の人じゃなくてユミを叱るってね。じゃあ褒めてくれるかな。泣いてるかもよ、今頃。そうかな。パパ、お父さん、小さい時から何度そう呼んだかな。お父さんに抱っこされるのが本当に大好きでした。今の私ではお父さんの膝には入りきれないけど、天国だったら小さい頃のあの頃のパパと私に戻れるよね。お父さん、いつも空を見てお父さんを思ってるよ。お母さん、これからは主婦の先輩としてもっともっといろいろなこと教えてね。そしてこれからもずっと元気で笑っていて。最後にやっぱりこの言葉を二人に言わせてください。ありがとう。そして大好きよ、お父さんとお母さん。お父さん、泣いちゃってるんじゃない？